これもまたありふれたというか、よくみんな使ってる待ったなしの俺の人生ですね。本当は待ったなしの人生で15、16花だったっていう、うん、親や女泣き顔は、ね、体張っても忘れない、この辺は書いてんだよね、好み張っても忘れない、うん、されど暴走悔いはなし、俺が選んだ道だからっていう、少年院、少年刑務所ね、行っても大歓迎ですよって、ね、捕まえ、パクれるもんならパクってみろと、うん、で自分のチームね、スペクターよ永遠にっていう、うん、永遠にとか言ってもう今ないけどね、そうそう、もうないよどこも。乾杯！乾杯！ごめんね、乾杯！乾杯！スペクター喧嘩するための服だから、そんな派手に入れる必要ない、うん、ボロボロだけど、16-year-old were given their wings, a sash, and a missionThey call it kamikaze. We call them suicide planes. Tokofuku was originally a uniform used by kamikaze bombers. ああいうバイクに乗るってことは地元でもやっぱり警察にも捕まるし、また先輩たちにも目つけられてて、てめえ何勝手に乗ってんだよってね、まあ、うちのチームにも入ってねえなんて捉えた。暴走族ってすごいやっぱり危険にさらされてるわけですよ常に。うちのおばちゃん、まあ、まあ、おばさん、もう、おばさん、いい人ですかって息子さんは、いい人、どうでもいい人、どうでもいい人だって、そう、うん、なんでそんなこと聞くの、あ、息子っていいの決まってんじゃない、それ聞くのおかしいんじゃないの。あんた分かんないそれいいんだよ
私も苦労しましたよ。もう泣いたりわめいたり、自殺しようって言ったこともあった、でもお父さんが止めてね、そんなことしたらダメだー言ってさ、子供ながらにその授業が一度直感の音で授業が中断されるっていうのが嬉しくてたまんなかったっていうか、今までの自分の価値観を全部直感の音がぶっ壊してくれたんですよね。学校っていう嫌いで嫌いでしょうがない、なんでみんなと同じようにこんなわけわかんない勉強無理やり覚えさせられなきゃいけないんで、やだなやだなっていう、そんなことが中学校の時やってる。朝礼あるじゃないですか、あの学校の校長先生が甘えたって朝の挨拶する時に、小浜中学校の何年か前まではそのすもう船橋で一番悪い中学校だと思った、ね、だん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 みんないい、ね、いい子ばっかりになってきて、今は本当にいい中学校になりましたっていう話をしてるときに、ちょうどそのタイミングに4つ上の暴走族をやってる先輩たちがブラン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 って学校の中に入ってきたんですよ。でパラララララパラララララパラララララとか言って、もうその瞬間の校長先生のなんか今そういう話してたばっかりなのにみたいな目パチパチしちゃって、あれを見た時に面白いなと思って、学校なんてあんな先生の偉そうに上から物言ってるけどね、分かったようなこと言ってるけど、暴走族の先輩たちあの直感の音一発でぶっ飛んじゃうんだろうと思って、生見ろと思って、はい、まだ中学2年と中3の間にやっぱ地元の先輩とかがやっぱ中学校に流しに来るのを見て、それでやっぱ憧れて、やっぱ昔からなんていうかそういう暴走族っていうか不良に憧れてたんで、入った時はやっぱりとにかく当時は人数とかもすごいいっぱいいて、で一番上の先輩なんかはもう5個も6個も上の先輩とかなんで、やっぱりすごい怖いっていうのがあって、でもなんか嬉しかったっていうか、俺も暴走族になったっていうそういうなんとか実感みたいなのが出てきて、すごい嬉しかった。自分なら今日で引退しますけど、これからもみんな先輩たちも後輩のためにどうにか頑張っててください。まあ他のチームで、まあ、ボクシングやってる先輩とかもいたんで、そういうのに憧れたりとか、喧嘩に強くなりたいっていうのもありましたし、やっぱなんか夢持ちたかったっていうか、まあ、このままただの俗上がりで終わりたくないっていうか、プロにもなりたかったし、やっぱ人と違うことをやりたかったです。